ファーストショット。おお、マークが当たっている。この激しいディフェンス、クロスです。プレッシャーかけている。今回、田村持ち味。あー、ボールが、あー、ボリーです。クラップが、また打ち始めました、横浜。この悲願、達成できるか。そこに向けて負けたら終わりというゲームになりました。ジャクソンに預ける、この高さでミスマッチを。あー、出てきました。ジャクソンです。得点を取りに行かないと、はい、今日のチーム力を考えると、はい、やはり日本人選手の得点力必要ですから、今日河村のファーストショット、今日の最初から決めてきました。切り替えていきたい森川です。アウダー、加工、森川、大場、そして森井という現状の森井です。このスリーポイントは決めてきました。その中でしっかり、ね、決めきってますからね、はい、そしてこれも体が折りますが、ディフェンス、オーバー、アウダーが飛び込んできました。今日は22分まで行った横浜です。さあ、ここ河村からスリーポイント狙ってくる。あー、決めてきました。ここも取られました。大場のスリーポイント。さあ、オリバーです。バーのバッター、存在も多くなっていますが、さあ、こうストーが打ってる、打ち続ける、これできました。いやー、打ちましたね。さあ、23、この最後またシュートを狙ってくる。これが決まる。ザービーター、岡本が来ます。左サイドはラインを確認、森川に預ける、そして決めました。森川です。打ちします。キングカイが来ました。時間を使います。残り1分です。アクソンチャンピオンシップ出場から、横浜中に通ってアウダー。これも決めてきました。激しい対応、これも横浜の特徴。砂山スリーポイント、これが入る。